からこの家に住むことになった小和田誠。俺たちのまたいとこにあたる親戚だ。よろしくお願いします。ああ、ちゃんと荷物届いてますね。ああ、そうなんだけど、多くね。いやいや、女の子はこんなもんですよ。そうなん？うん。へえ、結構体力ありますね。じゃあ、後で買い物行きますけど、一緒に行きませんか？驚かせてごめんよ。ただいまです。ただいま。おかえり。せーの。はい、誠、これにペンタグラム書いて。はい。魔術って案外地味なのな。派手なのは難しいやつだから、もうちょっと慣れてからね。ふーん。ああ、もし途中で消えちゃったらおじゃんだからね。おじゃん。そう、そうそう、魔法陣は外側の円から先に書くんです。わかった。もう一度、こうしてこうして。そうそう、ちょっとした術がかかるようになりました。おお、もちのろん、新しい術を覚えるときは自分で体験するのが一番なんだよ。お姉ちゃんもそうしてるんですか？やんないやんない。うん。別に何もないですけど。オッケーオッケー。じゃあ今ケイが見てる映画を見てごらん。はあ。ただいまー。ねえ、夕飯はビーフシチューでいいかな。あら。これはちょっとした魔術で。ビーフシチューは大好きです。よかった、泣くほど喜んでもらえて。じゃあ決まりね。やった。こっちも食べてみていい？チーナスちゃんチャレンジャー。いいよ、食べてみな。マコトの方見てごらん。あ、少し収まってきたかも。よし。あ、ピンポンパンポーン。小和田茜さんがお待ちです。至急今までお越しください。至急今までお越しください。いやー、どうもどうも。いやー、時差ボケでね、昼間ずっと寝てたから目が冴えちゃって。というわけで、お土産タイム。わっ、え、じゃっじゃーん。あ、日本語で書いてあるのが面白いよね。わー、 ありがとうございます。ちなつちゃんのもかっこいいでしょ。おも、ん、ん、それって普通の新聞？うん、あっち側の人たちが出してる新聞でね、普通の新聞じゃ載らないようなニュースなんかが取り上げられてるの。魔女の一番人気の新聞。へえ、新聞屋さん、運び屋さんに似てた。ああ、親戚みたいなものだからね。おはようございます。おはよう。箱根、おはよう。おー、久しぶりだ。そっか、
この間も食べたろ。この間って1ヶ月も前だよ。いらっしゃい。あ、あら、これまた可愛い魔女さんだこと。あ、いえ、お邪魔してます。椎名杏子です。ケイと千夏の母です。よろしく。